ちゃん。ん？なんや今のは。くしゃみ。かわいいくしゃみしよって。うん、やめろ。かわいい。やめろ。いやで、見てる。で、見てる。じゃあ、ワンちゃんアーカイブじゃなくてリアルで見てる。リアルタイムで見てるかもしれん。ヤジさんがかわいいくしゃみしたよ。広いとこ起きてるの？ワンちゃん。なんか、未探索エリア。ひゃっくりが。起きてたら米しないわけないやろ。ひゃっくり。あ未探索エリアがある。ひゃっくり。しゃっくりじゃないん。しゃっくり。止まんねえ。なんか動物の鳴き声みたいなしゃっくりやな。いやー、めっちゃこんなになってんの久々。アシカ？マジか。おうおう。グー。ああ。こんなおい強い。だってば、あかりちゃん。ああ。一生未探索エリア見つかるんだけど。広いねここ。めちゃめちゃ広い。わらわら。やばい。めちゃめちゃ。再現うまいよ。無駄に再現うまいんよ。いい
感じにあかりちゃん読んでくれたわ。ね。あー。寝る。止まらんし。しゃっくりしたまま寝るの？いや、止める。水飲めば多分止まるから。やめろ。わらわら。デデを見てる。終わろで、見てる。う。見てる。面白い。未来のデデを。未来のデデオ。最初のうまかったな。めちゃめちゃ。ああ、めちゃめちゃは完璧やった。完璧だった。あれ、スクショ撮れてない。うん。そんな声優が欲しいんじゃないんや。スクショ撮れてね。スクショどこ？ここじゃないの？あ。あ。うん。にゃーん。止まんない。息止めたら止まるよ。息の寝言。しゃっくり飲み込む人じゃなくてよかったわ。なんで？
でもなんか、こんな見事にしゃっくりしゃっくりしてる。ごくんっていう人おるやん。じゃない。こんなにしゃっくりしゃっくりしてるしゃっくり、久々だ、久々でも。飲むなやって思わん。ああ。ああ。ああ。しゃっくり毎日する人おるから、しゃっくりには慣れてる。慣れるものなの、それは。ああ。ああ。毎日一度に2回したら止まるねんで。すごない？お前、フォルダどこだ？ああ。いや。すごいな、それはそれで。あ、気管支弱いんかなって思ってる。気管支じゃない。横隔膜だよね、これ。横隔膜か。あ、福引き始まったよ。よし、寝るか。よし、寝るぜ。よし、寝るぜ。じゃあ、みんなおやすみね。にゃーん。でも、寝るか。寝るか。おやすみ。いや、お疲れ様。お疲れ様、ありがとう。アリルヤン。本日も次は土曜日か？マイクラは土曜日だと思う。いや、土曜日だね。ルヤンいるときやろ。オッケー。うん。夕方？夕方かな。夜は仕事がある。何時ぐらいですか？
見てー。17時目標。早くなったり遅くなったりする。通知取っといてね。17時寝てるかも。それは頑張れ。知らん。頑張れ。うん。オッケーオッケー。よし、ということで、おやすみ。本日は皆様ご来場いただきました。ありがとうございました。明日は多分エペするかな。エペすると思う。わらける。エペすると思う。思う。そろそろランク上げないと。ね。ということで、皆様おやすみなさい。いい夢見ろよー。おやすみどうぞ。ではおやすみありがとう。マライカさんと言ってな